やちゃんちゃん、リビング行ったらクーラーついてるよ。ここでいいのここにいいの。大丈夫な。出た。あらまあ。ここ好きね。いつもここおる姉ちゃんは。ここにおるね、サラちゃんはいつも。ここにサラはいつもいるね。